テレビくんのラジオ非正規ドルオタでもファイヤー挑戦、テレビくんです。よっまっしゃい。本日は代わりはいくらでもいるは終了、各業界深刻なアルバイト不足で草というテーマで話していきたいと思います。2023年5月16日のニュースポスト7の記事で各業界の深刻なアルバイト不足について書かれていました。この記事気になったので今日はこのことについて話していきたいと思います。このチャンネルでは週5日8時間労働のアンチテレビくんがファイヤー達成までの日常をアウトプットしていくラジオ形式のチャンネルです。よければチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。始まるよ。総務省の調べによると、かつて200万人を超えていたフリーター人口は減少し続けて、2022年には132万人でした。ここでのフリーターは15歳から34歳で、男性は卒業者、女性は卒業者で未婚の者の合計とされています。卒業者っていうのはなんか学校とか出た人って感じですかね。で、35歳の自分はもうフリーターとか若者の枠に国的にもカウントされないのかと実感して、で少しちょっと寂しいなとか残念な気持ちでいます。非正規労働者に頼ることで成立してきた日本の多くの仕事の現場では、今深刻な人手不足に陥って浮上する気配がないと書かれていました。記事では都心の繁華街にあるコンビニの60代オーナーさんや40代の大手牛丼チェーンの社員さん、あと居酒屋チェーンの30代マネージャーさんが口を揃えて、若い人は他にいくらでも働き先があるし、そもそも昔に比べて若い人が少ないよね、でなので若者がバイトに来てくれなくて、で来てくれたらもう働いていただくっていう感覚で捉えていると話しています。でそもそも今の若い人ってもう簡単に正社員になれて、50社とか100社受けても全落ち で聞いたこともない会社すら落とされて、でフリーターのまま10年過ごすなんていう時代とはもう全く違うと書かれていました。でこれにはリーマンショックの就職氷河期世代の自分はもう嫉妬しかないですね。もう自分の就活時期は募集自体が全然なくて、であってもパチンコとかスーパーとかそういう小売業とかサービスのやつばかり でたまに条件のいい会社があったらもうそこに100人単位で押しかけるみたいな、もう超買い手市場だったんですよ。でそんなところでエフラン大学の陰キャの自分がもう歯が立つわけでもなく、で一つだけ決まったブラック小売業 でパワハラを店長から受けて、で1ヶ月半とかで退職して、でそこから非正規っていう状況とはもう今真逆の状況なの でそんな楽に正社員になれるのチートじゃんって思ってちょっと嫉妬しています。まあ、でも一方でようやく企業が労働者をなめ腐って、で低賃金とか長時間労働させる世の中が変わっていくっていう空気も感じています。でここで上がってるコンビニとか牛丼とか居酒屋チェーンさん、時給に見合わない上にやることが多すぎるんですよね。でだからもうバイトするに もう他の楽な業種にどんどん若者は行くし、で卒業後はもう正社員に楽勝になれるので、もうわざわざきつい労働はしませんってことですよね。まあ、それでも経営者の中には過去のその買い手市場だった時代の感覚で優秀な若い子が来ないとか愚痴ったりとか、あと代わりはいくらでも来るんだとか未だに思ってる人もいるそうです。でそれでそのバイトの人が来ればいいけど、もう求職者はもう来ないので、結局そのオーナーさんが一日中働いていると書かれていました。で本当もうアホだなって思います。でこういうパワハラ老害はもう早くさっさといなくなってほしいですね。
まあ、でもこの状況の影響でサービスの値段とかがもうどんどん上がって、で家計を苦しめることにはなるかなとは思うんだけど、で週5日の9時間拘束労働が廃止になって、で高賃金で時短勤務のもっと働きやすい環境にせざるを得ないっていう状況になっていくことを願っています。で300円台で食べれた牛丼とか24時間のコンビニとかで、深夜までやってる居酒屋とかファミレスとかで、頼んだ次の日に速攻で届くアマゾンとか、もう誰かの低賃金とか長時間労働の犠牲によって成り立ってたサービスがどんどんなくなっていくかなと思ってます。で牛丼は300円台の時にもっと食べときたかったけど、まあ、若者はどんどん減っていくし、 YouTube でファイヤーのやり方とか資産形成の方法とか、あと副業の知識をもうどんどん吸収して実行していける賢い若者を増えてきてるので、もう低賃金で人を食いつぶすようなブラック企業さんはでどんどん倒産していくと思うし、まあそうなってほしいなと思った動画でした。皆さんは低賃金労働したことはありますか？よければコメントで教えてください。最後にツイッターもやってます。フォローよろしくお願いします。エンディング曲はオリジナル曲のニートでいたいです。概要欄からフルバージョンが聴けるので、ぜひ聴いてください。欲しいものリストを公開してます。テレビくんが欲しがってるものが知りたい方は、ぜひ覗いてみてください。最後まで見ていただき、ありがとうございました。